手が止まりません。絶対に失敗しない、めんどくさいこともなし、適当に混ぜるだけで完成するチョコチャンククッキーを作ります。バターをレンジで温めて溶かし、バターにします。あとは順番に材料を入れて混ぜるだけ。こんな感じに混ぜていってください。ねっちょりしてるけど焼けるので大丈夫。チョコはちょこっとだけ残しておいてください。スプーンで落としていって、丸く整えます。残しておいたチョコを乗せて、170度で12分焼きます。サクサク、ねっちり、多めに入れたお塩が効いていて、